様、お疲れ様です。パーソナリティのさくらです。今回は、東京五輪で来日した外国人が注目した、日本のママ、最強の武器。そして、後半には、五輪を陰で支える人たちについて取り上げていきます。東京オリンピックが開催される中、海外から来た報道陣たちが街中で目撃した日本のお母さんたちの最強の武器に注目が集まっていました。カナダ紙トロントスターのコラムニスト、ブルース・アーサー氏が移動中に目撃した自転車を SNS に投稿し、反響を呼んでいます。記者の SNS には、私もこれ欲しい。など、好意的なコメントが相次いでいるようです。投稿したのは、品川区の路上で、前と後ろに子供を乗せ、ママチャリで走る女性の写真でした。アーサー氏は、日本の自転車文化はまさしく習慣だとコメント欄に投稿しています。好意的なコメントはフォロワーだけでなく、カナダの日刊紙、ナショナルポストのコラムニストである、スコット・スティーソン氏も、とても効率的な移動手段だと評価しています。日本でいうママチャリは、一般的には、女性や子供が乗っても安定しており、荷物や幼児を、一人から二人乗せることができる自転車のことですが、海外には、あまり馴染みがない自転車であり、驚きが集まったようです。世界デビューした日本のママチャリに、海外からは、多くのコメントが寄せられていましたので、一部紹介いたします。日本の自転車乗りカルチャーはマジで最強だよ。子供2人を連れて出かけるにはすごく便利だね。電動アシストもついてるし、雨の日も大丈夫。少々お高いけど、環境にも優しいんだ。今でもママチャリを乗ってて大好きだよ。うちの子は乗せるには大きすぎるけどね。日本の狭い道路で、この自転車は危険だよね。車の前に飛び出て危うく引かれそうになってるのを見たよ。歩道の歩行者を事実上引いてくし。日本のママがこれで子供を送迎してるのはよく見る光景だよ。昔は普通の自転車にチェアをくっつけてただけで、この目的のために自転車が作られてることに驚いた。倒れた時にこっちの方がめっちゃ危険だと思う。せめて子供たちにヘルメットをかぶせてほしい。海外ではあまり見かけない形らしく、荷物や子供を乗せる専用の自転車であることに驚きのコメントが寄せられています。環境にも優しく、便利とのコメントも寄せられる中、倒れた時に危険だとの指摘もありました。海外では目的地に着くまでの距離が長いので、日本のようにコンパクトな移動ができる乗り物は珍しく、それゆえに便利に思えるのかもしれません。日本独自の文化ともいえるママチャリは、シティサイクル、コンパクト車に分類されます。コンパクト車などには、それ以外の自転車も該当するので、日本自転車普及協会では、ママチャリを以下のように定義しているようです。女性が乗っても安定走行ができ、かつ、主として買い物に利用するための短距離用のダブルループ系や、L 系、U 系の形式の24から26インチ自転車で、幼児を1人から2人乗せることができる自転車を含む。やはり、非力な女性が乗っても、比較的安全な形状で、かつ、幼児や人を乗せられるものが、ママチャリと呼ばれる条件のようです。今でこそ1万円を切る車種も珍しくなく、自転車は気軽に購入できます。しかし、昭和30年から40年頃までは、非常に高価なものでした。当時、自転車は、嫁入り道具の一つとしても扱われており、昭和37年の調査によれば、約 54% の花嫁が、嫁入り道具の中に入れていたようです。今では、子供を保育園に送ったり、買い物に行って荷物を背負って帰ってきたり、すっかり主婦のための乗り物になってしまったママチャリ。海外でも評価されたその利便性は、私たちの生活に
なくてはならないものになっています。五輪を支える警備員。警備が敷かれた会場に頻繁に出入りしている海外の記者たち。彼らは日本の警備員の仕事ぶりについても取り上げています。五輪を陰で支えている日本の警備員ですが、一体どのような行動が記者たちに称賛されたのでしょうか。ドイツで五輪専門ウェブメディアを開設運営しているイエンス・バインライヒさんは、ある警備員の写真をツイッターに投稿しました。メガネとマスクをかけた警備員はカメラに向かって敬礼をしているようです。その様子をバインライヒさんは次のようにツイートしました。忘れてしまう前に、1990年以降の大きなイベントでこれほどテキパキ、スムーズ、プロフェッショナル、用意周到、そして他に例がないほどフレンドリーなセキュリティチェックを日々、そして何度も見るというのは経験したことがない。この投稿に南ドイツ新聞のサスキア・アレイテ記者も賛同し、次のようにツイートしています。そう、彼らは素晴らしいのよ。猛暑の夜中2時でもバス停で微笑みかけてくれる人なんてここ以外にいるのかしら。彼らはそれをやってくれる。深夜まで仕事をこなし、笑顔を向けてくれる警備員の存在を明らかにし、同じく SNS で絶賛しています。そんな日本の警備員に対して海外のネットユーザーから様々なコメントが寄せられていましたので、一部紹介いたします。日本の警備員は仕事に情熱を注いでる。私もこんな風に物事に情熱を持てたら。日本を旅している時に何度か警備員に私が目的地にたどり着けるようにエスコートしてくれたことがあり、とても感謝しています。日本の警備員の方々、毎日お疲れ様です。オリンピックはあなた方の力があってこそです。これぞ影に隠れたおもてなしって感じだな。日本人はプロ意識が高く、仕事に誇りを持つし、責任感も強く、どこの国の方にも差別なく平等に接することができる。影に隠れがちな職業ですが、これらの人々の力があってこそオリンピックが成り立つということを海外の方たちはきちんと理解してくれているようです。日本と海外の警備員の違い。日本の警備員といえば、建物出入り口や館内の警備、お祭りやイベントなど人が集まるところの雑踏警備、現金輸送車など貴重品運搬警備などが主な仕事となりますが、海外の警備員はどのような仕事をしているのでしょうか。最後に日本と海外の警備員の違いを簡単にご紹介します。 1. 仕事の違い。日本では警備員の仕事は警備業法によって定められ、施設警備業務、イベントや道路交通誘導、現金輸送、要人の身辺警護といった仕事がそれぞれ第1号から第4号という区分に分けられています。主な仕事は施設や人、車両などの警備が中心で、警察のような権限は有していません。対して海外は国によっては警備員が治安維持を請け負っている国もあります。世界では警察官よりも民間警備員の人数が多い国も少なくはなく、国が街の治安維持を民間警備会社に委託している場合もあるようです。治安維持を請け負うということは、日本と違い、警察に近い位置の仕事ということになります。2. 武器の所持の違い。日本と海外の警備員は、社会に対する権限が異なります。日本の警備員は、法的には一般人と同じなので、武器の所持は認められておらず、海外の警備員は、警察の権限に近いので、銃の所持が認められていたりします。例外として日本でも貴重品運搬警備などは犯罪に巻き込まれる可能性があるので、警棒やポリカーボネート製の盾、さすまたなどの所持は認められていますが、あくまで自己防衛のためであり、他人を拘束するための武器や行為は許されていません。
一方、海外では日本と同じく武器の所持などを認められていない国もあります。イギリスでは日本以上に警備員に対する規制が厳しく、現金輸送の警備員でも警備用具の所持が認められていません。しかし銃社会であるアメリカなどは州によって規制が様々ですが、免許などを所持していれば警備員でも銃を携帯することができます。またアメリカはイラク戦争やアフガニスタン紛争時、警備員も現地に派遣されていたようです。現在の状況だと日本の文化自体を完全に楽しむことはできませんが、限られた行動範囲の中でもいいところを紹介してもらえるのは日本にとってとても有益だと思います。このような前向きなニュースが世界中にいい刺激を与えてくれるといいですね。いかがだったでしょうか。よければコメントで感想を教えていただけると嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。